関トンネルに入ります。列車まもなく青函トンネルに入ります。青函トンネルの全長は 53.85km です。そのうち津軽海峡の下を走ります海底部分は 23.3km で、最も深いところでは海面から 240m 下の地点を走行してまいります。列車はただいま青函トンネルへ入ってまいります。青函トンネル内所要時間はおよそ22分です。北海道側へ出る時刻は14時41分頃になります。